ちらのチェックシャツはちょっと柄が大きめに設定されているタイプで、去年だとギンガムチェックで、今季こういうウィンドペンのような感じのチェックシャツがトレンドで多く使われていますね。生地的にもコットンタイプなんですけど、ちょっと張りがあるタイプなので、合わせると結構きれいめなタイプにコーディネートとして合わせられるので、普通にジャケットなんかとか、チェスターコートとかちょっときれいめなアイテムにも結構ハマりがいいので、普通のカジュアルなチェックシャツよりかは上品な印象に仕上がると思います。